GoPro ビデオスタート。おお、来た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 。音声入力バッチリだね。おはようございます、こんちゃんです。今日はですね、 GoPro の音声認識というのをですね、実験動画で撮ってます。GoPro だけで生きていくという形でですね、しばらく GoPro 生活をですね、満喫したいと思っておりますが、今日は音声入力でですね、どこまで GoPro が撮影に頼るのかというのをですね、 GoPro Hero 5にですね、マイクつけてですね、で、GoPro Hero 7のですね、あの動画を撮ってます。じゃあ行きましょう。よいしょ。手ぶれとかどうなんだろう。 GoPro ビデオストップ。来た、未来来てるよね。いいわこれ。いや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 、こんな状態になってたのね。すごいね、やっぱり折れてたんだね。いやこれはすごいわ。やっぱこれって何、フラグ的にはバレットタイム取れってフラグなのかな。音声入力神かもしれない、これ神かもしれない。真面目に、被害状況はまだ明らかではないですが、3日目、台風が通過してから3日目か、状況的にはこんなような感じですね。多分ね、横浜市の職員はね、いろんな多分公園のところですね、うろうろしてるんじゃないかなっていうふうにはちょっと思いますけど、どうなんだろう。これは楽しいな、これ楽しいな。音声入力ができるだけで全部違うね。じゃあせっかくの実験くん動画なんで行きますか。GoPro ビデオストップ。7ですね、の、音声入力がどのくらいできるのかっていうのをですね、実験してきました。いやこれね、かなりいいと思います。実用的ですね。まあ、あとはですね、どのくらい動画が撮れてるのか、まあ、撮れ高によりますけども、これはね、ちょっとしばらく本当に遊べるギアを手に入れたかなと。なんかね、感覚としてはなんか iPhone を最初に手に入れた時の感覚にちょっと似てるかもしれません。それでは、この動画いいと思ったらいいね、評価とですね、あとは、チャンネル登録よろしくお願いします。それではこんちゃんでした。